大場さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。はい、今日はですね、欅だとかもみじ、カエデ、こういった雑木っていうか落葉樹ですね。こういうのの、この時期ぐらいから始める、葉刈りですね。葉刈りの仕方というか簡単な、葉刈りの仕方をちょっとご説明していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今ここちょっと置いてるのはこれはケヤキなんですけども、ケヤキは本来もうちょっと先かな、今でも全然いいんですけど、もうちょっと葉が硬くなってからの方が好ましいのではあるんですけど、このぐらいでも全然できなくはないんですけど、目的としては中の方まで光がよく入るようにということで、樹勢が弱ってるっていうか、中の日があんまり光が入らないようなところっていうのはどうしても樹勢が弱ってくるので、そういったものをちょっと元気が出るように、光を中に入るようにしていくということが一つの目的でありますね。で、もみじでもカエデでもこういうケヤキなんかでもそうなんですけども、葉刈りをすることによって、ちょっと樹勢の弱っているところを復活させるという目的と、あとは葉を新しいのを出して、枝数を増やすという意味合いもあります。で、どこまで強くなるのかわからないですが、最初のこれは1番目の葉っぱですよね、芽ですよね。でこれが葉刈りをすることによってその次に出てくる2番目の方が丈夫やというふうに言われる方もいらっしゃいますので、どうしてもケヤキはさほどそんな中にはこう綺麗な赤色が出たりするのもあるんですけども、もみじとかこういうのはよく秋の紅葉見るのに赤い葉が綺麗やというので、よく紅葉を見たりされるとは思うんですけども、どうしても夏場に葉が傷んでしまったりとか、すると、あんまり紅葉も綺麗じゃないのでですね、そのために葉刈りをすることによって2番目の芽、丈夫な芽を出して、秋の紅葉をきれいに見たいというような目的もあります。ただそのためにはもうちょっと先ですね、葉刈りをするのがですね。で今やったら夏の一番暑い時にもう葉は出てますのでね、ちょっと説明するのにも若干早めでご説明できたらなと思っております。葉刈りもいろんな種類があってですね、要は全葉刈り、葉を全部取ってしまうというやり方と、もみじなんかでよくやる、片葉刈りっていうのがあってですね、もみじは一つの芽から2枚葉っぱがこう出るんですけど、それの片方だけを取ってしまうというやり方ですね。でこれどういう時にこういうやり方をするかというと、ちょっと木が、弱ってるっていうとあれですけど、あまりこう木が樹勢が強くないというような時だとか、あと、古木ですね、古い木になってくると、どうしても若木のようにバンバン芽は出たり しないので、そういった場合に片葉刈りをやったりとかいうふうにしますね。今回はちょっとほぼ全葉刈りと、いう形でちょっとやっていくんですけど、だいたい3枚4枚残して切ってあげて、でこう蒸していくというようなやり方ですね。ここも1234と残して切ってあげて、こういうのを取ってあげるというやり方ですね。そうするとこう葉を全部こう取っていきますので、そこまでまだ伸びてないところはそのまま手でちぎっていってもいいんですけど、だいたいこういう葉刈りをするだいたい1ヶ月かそのくらい前、1ヶ月か2ヶ月ぐらい前からはですね、よくちょっと肥料をやったりをするなどしてちょっと、木に元気をつけてあげとくとなおいいでしょうかね。葉っぱが元の方から12345678910ってこうありますけど、だいたい下から数えて3枚4枚残したところで
切ってしまう。であとここをこうちぎっていくというようなやり方ですね。ここで数えると12345678910ってこうありますので、下の方をこうちぎってあげればここから先はいらないので、こういうふうに先に切ってあげていいんですけどね。で葉をこう、むしるという表現がいいのか悪いのか、葉っぱがこう出てる方向に向かってこう引いてあげないと、細いですからね、枝はねポリッと折れてしまいますので、出てる方向にこう取ってあげれば、引っ張ってあげればですね、割合簡単にこう取れますので、もうちょっと葉が固まってくるとこうポロポロって取れるんですけどね。こうやって取ることもできますけど、まだちょっと葉が柔らかいので、あんまりこう無理するとポリッといってしまうかもしれないですけど、手でできるから楽っちゃ楽ですけどね。これを幼稚園生ぐらいのお孫さんがいらっしゃるところは注意した方がいいですよ。うちのお客さんでこうやって葉刈りをやってたら、お孫さんがおじいちゃんがいない間に全部枝ごと枝ごと全部こう力任せに取ってしまってたそうですけど、喜一なんかでメダカの販売なんかもちょっとやってたんですけど、その時におじいちゃんがメダカの世話をしてて、浮いてるゴミをこう取ってあげてたそうですけど、お孫さんがそれを見てて、でおじいちゃんがいない間にえらい静かやなと思って見に行ったら、メダカを全部すくって外にこう出してたみたいで、お孫さんとしてはおじいちゃんのお手伝いをしてたつもりで、お手伝いをしてる子を叱れないからですね。勢いのいい枝のところなんかはですね、結構もうバーッと伸びてきますので、あんまりそれをほっとくとまた勢いがそこ偏ってしまいますので、適度なところでこういう葉刈りをちょっとやってあげると中に光がよく入るようになりますのでね。こんなやって取って葉がまた出てくるんですかっていう質問がたまにあるんですけど、それは出ますので大丈夫ですので。はい、ちょっと細かなところまだもう少しありますけど、こんな感じでこう
剥がりをしてあげるとまた光が中によく入りますのでね。これから暑くなって光が強くなってきますので、光が中によく入って風通しが良くなるとですね、虫なんかのが、巣を作ったりするのもある程度予防することができますので、この時期というかこれからの時期のこういった、葉刈り恥ずかしいというかですね、こういうのはやってあげると、より木の成長が良くなるんじゃないかろうかというふうに思います。これちょっと下の元がない先っちょの方ですけど、葉っぱがだいたい3枚4枚残したところで切ってあげると。であとはこれをこう取ってあげるというような形ですね。簡単に誰でもできる、葉刈りの方法です。ちょっとやってみてはどうでしょうか。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。